医療秘書課の三浦と申します。はい、医療秘書課は、シジム作業補助者が活躍している部署なんですけれども、シジム作業補助者の業務というのは、医師の事務負担を軽減するため、医師が医療に専念できるように事務作業をサポートするという業務になります。具体的には電子カルテの代行入力であったり、検査処方ですね、それのオーダー代行であったり、同意書や説明書の準備、あと医療文書ですね、紹介状であるとか診断書、証明書などの代行作成を行っております。当院では外来のサポートをメインにしておりますので、診察室の中やスタッフ通路などで業務しております。じゃあ普段お仕事しているところを案内していただけますでしょうか。はい、はい、お願いします。どうぞいらしてください。こちら外来スタッフ通路になります。はい、打ち合わせ。打ち合わせ。お邪魔します。お邪魔します。ここは予定午前なので、明日、はい、午前中の外来補助の予習をしております。はい。だけに勉強しながら。勉強中です。はい。すごい頑張り屋さんです。お仕事風景。仕事風景。こっちで抜けばいいですか。はい、今午後の時間帯なので、はい、診察が大体終わって。そうですね。はい。今は明日の準備と書類作成に入りかかってます。はい、はい、ありがとうございます。震災後1月4日から通常の外来が開始されたんですけれども、患者様のご家族さん、あるいはそうですね、避難所で調剤薬局さんからの問い合わせが一気に増えました。まあ、不安な状況であるということが想定されましたので、通常の外来業務をしておりますということをお伝えして、来院されるのであれば足元にお気をつけて、まあ、お薬だけの対応も行いますよというような説明をさせていただきました。オンライン診療、道が分断しているご自宅からの依頼がありまして、先生も快くオンライン診療するよとおっしゃってくださって、もう翌日にはオンライン診療の準備でウェブ上で本人さんの安心した顔とご家族の笑顔が見ることができました。オンライン診療は、はい、日頃からやっておりますので、スムーズな対応ができております。私どもの仕事が医師の事務作業のサポートで、患者様に安心と安全をお届けするということなんですけれども、今回今改めて思うのは、通常していることを通常にする、この震災前もいつも通りやっていたことを、はい、この地震が起きた直後からもいつも通りできることが大切だと思います。そうですね、動揺せずに落ち着いて、はい、行っていきたいと思っております。そうですね、スタッフはすごい頑張ってくれてます。で、1月4日の仕事を始めには7人が震災の影響で出勤できなかったんですけれども、ご自宅の方の片付けや道が悪い中、頑張って出勤してくれて、1月1日の震災の時なんですけれども、Teams で安否確認をいたしまして、スタッフ一人一人ポコポコとメッセージが上がってくるのを見て、本当にほっとしたのをついこの間のように思い出します。今も引き続き水が出ない、まだ出ていないっていうスタッフもいるんですけれども、こうやって頑張って勤務してくれていることに感謝しています。はい、ありがとうございます。